お入りください。ご注意どうぞ。これダメか、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積少なからや。やったりやったり。やったりやったり。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれでご乗車がになります。ですからゲートの方にお入りください。いいね。野菜。もや。これパッパー。パッパラ。はいねー。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ですからゲートの方にお入りください。ご注意どうぞ。これダメか、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積少なからや。やったりやったり。やったりやったり。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれでご乗車がになります。ですからゲートの方にお入りください。いいね。野菜。もや。これパッパー。パッパラ。はいねー。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ですからゲートの方にお入りください。ご注意どうぞ。これダメか、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積少なからや。やったりやったり。やったりやったり。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれでご乗車がになります。ですからゲートの方にお入りください。いいね。野菜。もや。これパッパー。パッパラ。はいねー。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ですからゲートの方にお入りください。ご注意どうぞ。これダメか、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積少なからや。やったりやったり。やったりやったり。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれでご乗車がになります。ですからゲートの方にお入りください。いいね。野菜。もや。これパッパー。パッパラ。はいねー。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ですからゲートの方にお入りください。ご注意どうぞ。これダメか、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積少なからや。やったりやったり。やったりやったり。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれでご乗車がになります。ですからゲートの方にお入りください。いいね。野菜。もや。
そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はい。それでよくながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのところで軽く。そして、どうする。あ、ここもダメ。あ、いい、どうぞ、どうぞ。ちょっといくつなかな。やったり。やったり、やったり。ここから、ここから、ここから。進行はこれです。ご乗車がなくなります。これからです。お降りください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はい。それでよくながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのところで軽く。そして、どうする。あ、ここもダメ。あ、いい、どうぞ、どうぞ。ちょっといくつなかな。やったり。やったり、やったり。ここから、ここから、ここから。進行はこれです。ご乗車がなくなります。これからです。お降りください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はい。それでよくながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのところで軽く。そして、どうする。あ、ここもダメ。あ、いい、どうぞ、どうぞ。ちょっといくつなかな。やったり。やったり、やったり。ここから、ここから、ここから。進行はこれです。ご乗車がなくなります。これからです。お降りください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はい。それでよくながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのところで軽く。そして、どうする。あ、ここもダメ。あ、いい、どうぞ、どうぞ。ちょっといくつなかな。やったり。やったり、やったり。ここから、ここから、ここから。進行はこれです。ご乗車がなくなります。これからです。お降りください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はい。それでよくながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのところで軽く。そして、どうする。あ、ここもダメ。あ、いい、どうぞ、どうぞ。ちょっといくつなかな。やったり。やったり、やったり。ここから、ここから、ここから。進行はこれです。ご乗車がなくなり
あ、よかった。はいはい。ストラで焼きながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、あそこのとこで、軽くこうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと天気ってなかない。屋台を焼かない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれで発号することになります。ストラで焼きながら見てみてください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ストラで焼きながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、あそこのとこで、軽くこうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと天気ってなかない。屋台を焼かない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれで発号することになります。ストラで焼きながら見てみてください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ストラで焼きながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、あそこのとこで、軽くこうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと天気ってなかない。屋台を焼かない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれで発号することになります。ストラで焼きながら見てみてください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ストラで焼きながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、あそこのとこで、軽くこうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと天気ってなかない。屋台を焼かない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれで発号することになります。ストラで焼きながら見てみてください。失礼します。いいね。野菜。もうよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。ストラで焼きながら見てみてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、あそこのとこで、軽くこうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと天気ってなかない。屋台を焼かない。進行はこれで発号することになります。ストラで焼きながら見てみてください。失礼します。いいね。
そっか。やっぱり。はい。こちらでつながらせてください。ごゆっくりどうぞ。これメカそのとこで軽くこっち上手で。あ、ここもダメ。軽い上手にこっち。ちょっと面積ってなかない。やっぱり野菜を焼かない。ポッパラ。本当はご注文がになります。こちらでお風呂にお入りください。失礼します。いいね。野菜。もや。これそっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでつながらせてください。ごゆっくりどうぞ。これメカそのとこで軽くこっち上手で。あ、ここもダメ。軽い上手にこっち。ちょっと面積ってなかない。やっぱり野菜を焼かない。ポッパラ。本当はご注文がになります。こちらでお風呂にお入りください。失礼します。いいね。野菜。もや。これそっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでつながらせてください。ごゆっくりどうぞ。これメカそのとこで軽くこっち上手で。あ、ここもダメ。軽い上手にこっち。ちょっと面積ってなかない。やっぱり野菜を焼かない。ポッパラ。本当はご注文がになります。こちらでお風呂にお入りください。失礼します。いいね。野菜。もや。これそっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでつながらせてください。ごゆっくりどうぞ。これメカそのとこで軽くこっち上手で。あ、ここもダメ。軽い上手にこっち。ちょっと面積ってなかない。やっぱり野菜を焼かない。ポッパラ。本当はご注文がになります。こちらでお風呂にお入りください。失礼します。いいね。野菜。もや。これそっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでつながらせてください。ごゆっくりどうぞ。これメカそのとこで軽くこっち上手で。あ、ここもダメ。軽い上手にこっち。ちょっと面積ってなかない。やっぱり野菜を焼かない。ポッパラ。本当はご注文がになります。こちらでお風呂
やかりや。はいはい。こちらで焼きマグロにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そのところに軽くこうです。そして上手です。ここはダメ。いい上手にいい。ちょっと天気ってなかない。やかり。やかりやかり。ポッパラ。こちらで焼きマグロにしてください。上からです。お風呂にお入りください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これパッパー。やかりや。はいはい。こちらで焼きマグロにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そのところに軽くこうです。そして上手です。ここはダメ。いい上手にいい。ちょっと天気ってなかない。やかり。やかり。ポッパラ。こちらで焼きマグロにしてください。上からです。お風呂にお入りください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これパッパー。やかりや。はいはい。こちらで焼きマグロにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そのところに軽くこうです。そして上手です。ここはダメ。いい上手にいい。ちょっと天気ってなかない。やかり。ポッパラ。こちらで焼きマグロにしてください。お風呂にお入りください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これパッパー。やかりや。はいはい。こちらで焼きマグロにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そのところに軽くこうです。そして上手です。ここはダメ。いい上手にいい。ちょっと天気ってなかない。やかり。ポッパラ。上からです。お風呂にお入りください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これパッパー。やかりや。はいはい。こちらで焼きマグロにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そのところに軽くこうです。そして上手です。ここはダメ。いい上手にいい。ちょっと天気ってなかない。やかり。ポッパラ。こちらで焼きマグロにしてください。お風呂にお入りください。どうぞ。いいね。
はい。こちらでマグロミートご利用ください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっち。ちょっと天気ってなかない。やっぱりやかない。やかないやかない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれです。ご乗車がになります。上からです。マグロミートお持ちください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これ、そっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでマグロミートご利用ください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっち。ちょっと天気ってなかない。やっぱりやかない。やかないやかない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれです。ご乗車がになります。上からです。マグロミートお持ちください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これ、そっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでマグロミートご利用ください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっち。ちょっと天気ってなかない。やっぱりやかない。やかないやかない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれです。ご乗車がになります。上からです。マグロミートお持ちください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これ、そっか。はいね。やっぱり。はい。こちらでマグロミートご利用ください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっち。ちょっと天気ってなかない。やっぱりやかない。やかないやかない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれです。ご乗車がになります。上からです。マグロミートお持ちください。どうぞ。いいね。野菜。もや。これ、そっか。やっぱり。はい。こちらでマグロミートご利用ください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっち。ちょっと天気ってなかない。やっぱりやかない。やかないやかない。ポッパラ、ポッパラ、ポッパラ。進行はこれです。ご乗車がになります。上からです。マグロミートお持ちください。どうぞ。いいね。
そっか。はいねやっぱり。はいはい。それで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これダメか、そのとこで。軽くこれ。こっち上手で。あ、ここもダメ。いい上手にこっちいい。ちょっとピッとなかない。やっぱりやっぱり。やっぱりやっぱり。フォークからフォークからフォークから。進行がご覧になります。上からです。お召し上がりください。いいね。野菜。もうよ。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。それで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これダメか、そのとこで。軽くこれ。こっち上手で。あ、ここもダメ。いい上手にこっちいい。ちょっとピッとなかない。やっぱりやっぱり。やっぱりやっぱり。フォークからフォークからフォークから。進行がご覧になります。上からです。お召し上がりください。いいね。野菜。もうよ。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。それで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これダメか、そのとこで。軽くこれ。こっち上手で。あ、ここもダメ。いい上手にこっちいい。ちょっとピッとなかない。やっぱりやっぱり。やっぱりやっぱり。フォークからフォークからフォークから。進行がご覧になります。上からです。お召し上がりください。いいね。野菜。もうよ。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。それで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これダメか、そのとこで。軽くこれ。こっち上手で。あ、ここもダメ。いい上手にこっちいい。ちょっとピッとなかない。やっぱりやっぱり。やっぱりやっぱり。フォークからフォークからフォークから。進行がご覧になります。上からです。お召し上がりください。いいね。野菜。もうよ。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。それで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これダメか、そのとこで。軽くこれ。こっち上手で。あ、ここもダメ。いい上手にこっちいい。ちょっとピッとなかない。やっぱりやっぱり。やっぱりやっぱり。フ
野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はい。こちらで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。うん。これはね、カップのとこで。軽くこれ。こっちどっちで。あ、ここもダメ。軽いどっちでどっちでいい。ちょっと麺つけてなからよ。野菜をやかれ。ポッパラ。こちらで焼きながら上からですのでお召し上がりください。いいね。ここに。野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はい。こちらで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、カップのとこで。軽くこれ。こっちどっちで。あ、ここもダメ。軽いどっちでどっちでいい。ちょっと麺つけてなからよ。野菜をやかれ。ポッパラ。こちらで焼きながら上からですのでお召し上がりください。いいね。野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はい。こちらで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、カップのとこで。軽くこれ。こっちどっちで。あ、ここもダメ。軽いどっちでどっちでいい。ちょっと麺つけてなからよ。野菜をやかれ。ポッパラ。こちらですのでお召し上がりください。野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はい。こちらで焼きながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、カップのとこで。軽くこれ。こっちどっちで。あ、ここもダメ。軽いどっちでどっちでいい。ちょっと麺つけてなからよ。野菜をやかれ。ポッパラ。野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。こちら
Sebelah mereka pun boleh. Betul, boleh. Kok mau dah ni? Tadi boleh, tadi. Nanti kita nak kena. Kalau yang tadi tu kita pakai. Datang apa ni? Apa ni? Sebelah mereka pun boleh. Harus boleh. Betul, boleh. Kok mau dah ni? Tadi boleh, tadi. Nanti kita nak kena. Kalau yang tadi tu kita pakai. Datang apa ni? Kopar. Sebelah mereka pun boleh. Harus boleh. Betul, boleh. Kok mau dah ni? Tadi boleh, tadi. Nanti kita nak kena. Kalau yang tadi tu kita pakai. Datang apa ni? Kopar. Apa ni? Sebelah mereka pun boleh. Harus boleh. Betul, boleh. Kok mau dah ni? Tadi boleh, tadi. Nanti kita nak kena. Kalau yang tadi tu kita pakai. Datang apa ni? Kopar. Ini. 野菜。もや。これ。ここ。これ。ここ。はい。ここ。ここ。はい。ここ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 。やっぱり。Sebelah mereka pun boleh. Harus boleh. Betul, boleh. Kok mau dah ni? Tadi boleh, tadi. Nanti kita nak kena. Kalau yang tadi tu kita pakai. Datang apa ni? Kopar. Ini. 野菜。もや。
Ay, ni. Yakan ya. Ayo. Hai. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 Wala na katulog eh. Ang karas ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Ito, may ticket na ka na. Yakan, yakan. Yakan, yakan. Opar. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 いいね。野菜。もや。そっか。はいね。Yakan ya. Ayo. Hai. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 Wala na katulog eh. Ang karas ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Ito, may ticket na ka na. Yakan, yakan. Yakan, yakan. Opar. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 いいね。野菜。もや。そっか。はいね。Yakan ya. Ayo. Hai. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 Wala na katulog eh. Ang karas ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Ito, may ticket na ka na. Yakan, yakan. Yakan, yakan. Opar. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 いいね。野菜。もや。そっか。はいね。Yakan ya. Ayo. Hai. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 Wala na katulog eh. Ang karas ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Ito, may ticket na ka na. Yakan, yakan. Yakan, yakan. Opar. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 いいね。野菜。もや。そっか。はいね。Yakan ya. Ayo. Hai. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。 Wala na katulog eh. Ang karas ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Ito, may ticket na ka na. Yakan, yakan. Opar. こちらでつながらないのでください。ご注意ください。
菜。もや。そっか。梅。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながるにお降りください。ごゆっくりどうぞ。Wala na kapag ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Sa penti kita na kana. Yata. Opara. いいね。野菜。もや。そっか。梅。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながるにお降りください。ごゆっくりどうぞ。Wala na kapag ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Sa penti kita na kana. Yata. Opara. いいね。野菜。もや。そっか。梅。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながるにお降りください。ごゆっくりどうぞ。Wala na kapag ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Sa penti kita na kana. Yata. Opara. いいね。野菜。もや。そっか。梅。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながるにお降りください。ごゆっくりどうぞ。Wala na kapag ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Sa penti kita na kana. Yata. Opara. いいね。野菜。もや。そっか。梅。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながるにお降りください。ごゆっくりどうぞ。Wala na kapag ko din. Kasi, dito din. Kuko mo dami. Sabi, dito din. Sa penti kita na kana. Yata. Opara.
Ini. Ini. やっぱり。はいはい。こちらでつながらになってください。ご起立どうぞ。Bulannya kasih tuh nih, angkat tuh. Betul, tahu deh. Ah, kok mau dame? Tadi jadi jadi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. 進行がお願いします。ご起立になります。上からです。お風呂にお願いください。野菜。もうよ。そっか。Ini. Ini. やっぱり。はいはい。こちらでつながらになってください。ご起立どうぞ。Bulannya kasih tuh nih, angkat tuh. Betul, tahu deh. Ah, kok mau dame? Tadi jadi jadi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. 進行がお願いします。上からです。お風呂にお願いください。野菜。もうよ。そっか。Ini. Ini. やっぱり。はいはい。こちらでつながらになってください。ご起立どうぞ。Bulannya kasih tuh nih, angkat tuh. Betul, tahu deh. Ah, kok mau dame? Tadi jadi jadi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. 進行がお願いします。上からです。お風呂にお願いください。野菜。もうよ。そっか。Ini. Ini. やっぱり。はいはい。こちらでつながらになってください。ご起立どうぞ。Bulannya kasih tuh nih, angkat tuh. Betul, tahu deh. Ah, kok mau dame? Tadi jadi jadi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. 進行がお願いします。上からです。お風呂にお願いください。野菜。もうよ。そっか。Ini. Ini. やっぱり。はいはい。こちらでつながらになってください。ご起立どうぞ。Bulannya kasih tuh nih, angkat tuh. Betul, tahu deh. Ah, kok mau dame? Tadi jadi jadi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. 進行がお願いします。上からです。お風呂にお願いください。
よかった。はいはい。こちらでつながらせてください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。そして上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかに。全然してなからよ。やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。いいね。はいね。やっぱり。よかった。はいはい。こちらでつながらせてください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。そして上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかに。全然してなからよ。やったりやったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。いいね。はいね。やっぱり。よかった。はいはい。こちらでつながらせてください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。そして上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかに。全然してなからよ。やったりやったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。いいね。はいね。やっぱり。よかった。はいはい。こちらでつながらせてください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。そして上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかに。全然してなからよ。やったりやったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。いいね。はいね。やっぱり。よかった。はいはい。こちらでつながらせてください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。そして上手です。ここもダメ。軽い上手にどっかに。全然してなからよ。やったりやったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。こ
Ay, ni. Ya kan ya? Ayo, ayo. こちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。 Wala na katulong din. Ang karas ko din. Kasi, doon din. Kuko mo dami. Sabi, doon din. Sa bensi kita na kanan. Kasi, yata yung yata yung yata na. Popar. 進行がお願いします。これからですね。お降りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。 Wala na katulong din. Ang karas ko din. Kasi, doon din. Kuko mo dami. Sabi, doon din. Sa bensi kita na kanan. Kasi, yata yung yata na. Popar. 進行がお願いします。これからですね。お降りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。 Wala na katulong din. Ang karas ko din. Kasi, doon din. Kuko mo dami. Sabi, doon din. Sa bensi kita na kanan. Kasi, yata yung yata na. Popar. 進行がお願いします。これからですね。お降りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。 Wala na katulong din. Ang karas ko din. Kasi, doon din. Kuko mo dami. Sabi, doon din. Sa bensi kita na kanan. Kasi, yata yung yata na. Popar. 進行がお願いします。これからですね。お降りください。 いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。 Wala na katulong din. Ang karas ko din. Kasi, doon din. Kuko mo dami. Sabi, doon din. Sa bensi kita na kanan. Kasi, yata yung yata na. Popar. 進行がお願いします。これからですね。お降りください。
そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながらないようにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行は次の速報信号になります。上からです。ところにお願いください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながらないようにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行は次の速報信号になります。上からです。ところにお願いください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながらないようにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行は次の速報信号になります。上からです。ところにお願いください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながらないようにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行は次の速報信号になります。上からです。ところにお願いください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでつながらないようにしてください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行は次の速報信号になります。上からです。ところに
はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、どこに。面積ってなかない。やったり、やったり。やったり。フォークから。進行方向です。速報線からになります。上からですところにお願いください。いいね。ここに。野菜。もうよ。これ、そうか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、どこに。面積ってなかない。やったり、やったり。やったり。フォークから。進行方向です。速報線からになります。上からですところにお願いください。いいね。ここに。野菜。もうよ。これ、そうか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、どこに。面積ってなかない。やったり、やったり。やったり。フォークから。進行方向です。速報線からになります。上からですところにお願いください。いいね。ここに。野菜。もうよ。これ、そうか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、どこに。面積ってなかない。やったり、やったり。やったり。フォークから。進行方向です。速報線からになります。上からですところにお願いください。いいね。ここに。野菜。もうよ。これ、そうか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、どこに。面積ってなかない。やったり、やったり。やったり。フォークから。進行方向です。速報線からになります。上からですところにお願いください。いいね。
はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手に、ちょっと線引きってなかない。やったらやったら。ここから。こちらでつながらないのでください。いいね。ここに野菜。もうよ。そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手に、ちょっと線引きってなかない。やったら。ここから。いいね。ここに野菜。もうよ。そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手に、ちょっと線引きってなかない。やったら。ここから。いいね。ここに野菜。もうよ。そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手に、ちょっと線引きってなかない。やったら。ここから。いいね。ここに野菜。もうよ。そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。これはね、そうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手に、ちょっと線引きってなかない。やったら。ここから。いい
菜。もや。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこれ。こっち、どっちで。ここはダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。こちらでマグロになります。上からです。マグロに食べてください。いいね。野菜。もや。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこれ。こっち、どっちで。ここはダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。こちらでマグロになります。上からです。マグロに食べてください。いいね。野菜。もや。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこれ。こっち、どっちで。ここはダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。こちらでマグロになります。上からです。マグロに食べてください。いいね。野菜。もや。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこれ。こっち、どっちで。ここはダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。こちらでマグロになります。上からです。マグロに食べてください。いいね。野菜。もや。これそっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そのとこで、軽くこれ。こっち、どっちで。ここはダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。
こうから進行側に速報通路になります。上からです。お降りください。失礼します。いいね。ここに野菜もやこれそっから梅はいねやっぱりはいはいこちらでつながるにお降りください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうですこっち上手ですあ、ここもダメ。軽い上手にちょっと面積ってなかない野菜も焼かないこうから進行側に速報通路になります。上からです。お降りください。失礼します。いいね。ここに野菜もやこれそっから梅はいねやっぱりはいはいこちらでつながるにお降りください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうですこっち上手ですあ、ここもダメ。軽い上手にちょっと面積ってなかない野菜も焼かないこうから進行側に速報通路になります。上からです。お降りください。失礼します。いいね。ここに野菜もやこれそっから梅はいねやっぱりはいはいこちらでつながるにお降りください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうですこっち上手ですあ、ここもダメ。軽い上手にちょっと面積ってなかない野菜も焼かないこうから進行側に速報通路になります。上からです。お降りください。失礼します。いいね。ここに野菜もやこれそっから梅はいねやっぱりはいはいこちらでつながるにお降りください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうですこっち上手ですあ、ここもダメ。軽い上手にちょっと面積ってなかない野菜も焼かないこうから進行側に速報通路になります。上からです。お降りください。失礼します。いいね。ここに野菜もやこれそっから梅はいねやっぱりはいはい
焼きマグロ召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。ここもダメ。軽い上手に、ちょっと麺ついてなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。ご注文のになります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はい。こちらで焼きマグロ召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。ここもダメ。軽い上手に、ちょっと麺ついてなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。ご注文のになります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はい。こちらで焼きマグロ召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。ここもダメ。軽い上手に、ちょっと麺ついてなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。ご注文のになります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はい。こちらで焼きマグロ召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。ここもダメ。軽い上手に、ちょっと麺ついてなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。ご注文のになります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はい。こちらで焼きマグロ召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。ここもダメ。軽い上手に、ちょっと麺ついてなかない。野菜を焼かない。ポッパラ。ご注文のになります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。
ここもダメ。軽い路上にどっかで。面積ってなかない。屋台を焼かない。奥から。進行はこれで速報線並びになります。上からです。お降りください。いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。はいね。やっぱり。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bolanya kapal tadi, harus tadi. Oke, tadi. Kok mau dalam? Tadi jodoh itu tadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena datang ya kan. Opar. 進行はこれで速報線並びになります。上からです。お降りください。いいね。野菜。もや。そっか。いいね。はいね。やっぱり。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bolanya kapal tadi, harus tadi. Oke, tadi. Kok mau dalam? Tadi jodoh itu tadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena datang ya kan. Opar. 進行はこれで速報線並びになります。上からです。お降りください。いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。はいね。やっぱり。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bolanya kapal tadi, harus tadi. Oke, tadi. Kok mau dalam? Tadi jodoh itu tadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena datang ya kan. Opar. 進行はこれで速報線並びになります。上からです。お降りください。いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。はいね。やっぱり。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bolanya kapal tadi, harus tadi. Oke, tadi. Kok mau dalam? Tadi jodoh itu tadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena datang ya kan. Opar. 進行はこれで速報線並びになります。上からです。お降りください。いいね。ここに野菜。もや。そっか。いい
やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ご注意どうぞ。Bola neta todo sobre. Harus tuh. Pasti todo deh. Koko mau dame. Tapi dogeng itu kan. Sebenarnya kita nak kena. Kan ya kan. Ya kan ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ご注意どうぞ。Bola neta todo sobre. Harus tuh. Pasti todo deh. Koko mau dame. Tapi dogeng itu kan. Sebenarnya kita nak kena. Kan ya kan. Ya kan ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ご注意どうぞ。Bola neta todo sobre. Harus tuh. Pasti todo deh. Koko mau dame. Tapi dogeng itu kan. Sebenarnya kita nak kena. Kan ya kan. Ya kan ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ご注意どうぞ。Bola neta todo sobre. Harus tuh. Pasti todo deh. Koko mau dame. Tapi dogeng itu kan. Sebenarnya kita nak kena. Kan ya kan. Ya kan ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もよ。そっか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ご注意どうぞ。Bola neta todo sobre. Harus tuh. Pasti todo deh. Koko mau dame. Tapi dogeng itu kan. Sebenarnya kita nak kena. Kan ya kan. Ya kan ya kan. Kopar. い
もよ。これそっか。はいねやっぱりはいはいプラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。ボラネタそうそうです。軽くそうですこっち上手です。あ、ここもダメ。軽い上手にどっかに面積ってなかないの屋台を焼かない奥から健康用の水、食後サラダになります。プラデートマグロに食べてください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいねやっぱりはいはいプラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。ボラネタそうそうです。軽くそうですこっち上手です。あ、ここもダメ。軽い上手にどっかに面積ってなかないの屋台を焼かない奥から健康用の水、食後サラダになります。プラデートマグロに食べてください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいねやっぱりはいはいプラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。ボラネタそうそうです。軽くそうですこっち上手です。あ、ここもダメ。軽い上手にどっかに面積ってなかないの屋台を焼かない奥から健康用の水、食後サラダになります。プラデートマグロに食べてください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいねやっぱりはいはいプラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。ボラネタそうそうです。軽くそうですこっち上手です。あ、ここもダメ。軽い上手にどっかに面積ってなかないの屋台を焼かない奥から健康用の水、食後サラダになります。プラデートマグロに食べてください。いいね。ここに野菜もよ。そっか。はいねやっぱりはいはいプラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。ボラネタそうそうです。軽くそうですこっち上手です。あ、ここもダメ。軽い上手にどっかに面積ってなかないの屋台を焼かない奥から
はいねやかりはいはいこちらでつながりにお待ちください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にこっちいい。ちょっと面積ってなかない。何やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。野菜もよそっかはいねやっぱりはいはいこちらでつながりにお待ちください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にこっちいい。ちょっと面積ってなかない。何やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。野菜もよそっかはいねやっぱりはいはいこちらでつながりにお待ちください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にこっちいい。ちょっと面積ってなかない。何やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。野菜もよそっかはいねやっぱりはいはいこちらでつながりにお待ちください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にこっちいい。ちょっと面積ってなかない。何やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。野菜もよそっかはいねやっぱりはいはいこちらでつながりにお待ちください。ご注意どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にこっちいい。ちょっと面積ってなかない。何やったり。やったりやったり。ここからここからここから。いいね。
そっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロにお待ちください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここはダメ。軽い上手にどっか右。ちょっと面積ってなかない。屋台をやかない。フォークから。いいね。ここに野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロにお待ちください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここはダメ。軽い上手にどっか右。ちょっと面積ってなかない。屋台をやかない。フォークから。いいね。ここに野菜。もや。そっか。はいねやっぱり。はいはい。こちらでマグロにお待ちください。ご注意どうぞ。これはネタそうそうです。軽くそうです。こっち上手です。ここはダメ。軽い上手にどっか右。ちょっと面積ってなかない。屋台をやかない。フォークから。こちらでマグロにお待ちください。ご注意どうぞ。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 。こちらでマグロにお待ちください。ご
広げてお待ちください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそっか。梅。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこでいい。軽くです。こっち上手です。あ、ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかない。野菜を焼かない。フォークから。進行はお願いします。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。フォークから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 。フォ
広げてお待ちください。いいね。ここに野菜。うまいよ。これそっか。うめえ。はいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ご切りどうぞ。これはね、そのとこで。軽くこれ。こっちどっちで。あ、ここもダメ。軽い上手にどっちでいい。ちょっと麺つけてなかないの。野菜を焼かない。ポンパラ。進行用のご注文になります。こちらです。
はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちいい。ちょっと面積少なからよ。やったよ、やったね。奥から、奥から、奥から。進行はお願いします。ご起立側になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに、野菜。もうよ。これ、そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちいい。ちょっと面積少なからよ。やったよ、やったね。奥から、奥から、奥から。進行はお願いします。ご起立側になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに、野菜。もうよ。これ、そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちいい。ちょっと面積少なからよ。やったよ、やったね。奥から、奥から、奥から。進行はお願いします。ご起立側になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに、野菜。もうよ。これ、そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちいい。ちょっと面積少なからよ。やったよ、やったね。奥から、奥から、奥から。進行はお願いします。ご起立側になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに、野菜。もうよ。これ、そっか。はいねやっぱりはいはいこちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。こっち、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちいい。ちょっと面積少なからよ。やったよ、やったね。奥から、奥から、奥から。進行はお願いします。ご起立側になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。こ
はいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはお水とご注文になります。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。梅。はいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはお水とご注文になります。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。梅。はいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはお水とご注文になります。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。梅。はいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはお水とご注文になります。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。いいね。ここに野菜。もや。これそっか。梅。はいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。こっち、上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはお水とご注文になります。こちらで焼きマグロにさせてください。ごゆっくりどうぞ。
そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。これはね、その通り。軽くそうです。そして、どっちです。あ、ここはダメ。軽い徐々にどっちに。ちょっと面積少なからよ。やっぱりやったり。やったりやったり。ここから、ここから、ここから。いいね。野菜。もよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。これはね、その通り。軽くそうです。そして、どっちです。あ、ここはダメ。軽い徐々にどっちに。ちょっと面積少なからよ。やっぱりやったり。やったりやったり。ここから、ここから、ここから。いいね。野菜。もよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。これはね、その通り。軽くそうです。そして、どっちです。あ、ここはダメ。軽い徐々にどっちに。ちょっと面積少なからよ。やっぱりやったり。やったりやったり。ここから、ここから、ここから。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。いいね。野菜。もよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。これはね、その通り。軽くそうです。そして、どっちです。あ、ここはダメ。軽い徐々にどっちに。ちょっと面積少なからよ。やっぱりやったり。やったりやったり。ここから、ここから、ここから。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。。いいね。野菜。もよ。これ、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。これはね、その通り。軽くそうです。そして、どっちです。あ、ここはダメ。軽い徐々にどっちに。ちょっと面積少なからよ。やっぱりやったり。やったりやったり。ここから、ここから、ここから。こちらでつながりにお待ちください。ご起立どうぞ。
いねやっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bola neka tuh tuh deh, harus tuh deh. Terus deh. Ah, kok mau dalam? Tapi dognya itu kan di. Tapi kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。やっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bola neka tuh tuh deh, harus tuh deh. Terus deh. Ah, kok mau dalam? Tapi dognya itu kan di. Tapi kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. いいね。野菜。もや。そっか。いいね。やっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bola neka tuh tuh deh, harus tuh deh. Terus deh. Ah, kok mau dalam? Tapi dognya itu kan di. Tapi kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。やっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bola neka tuh tuh deh, harus tuh deh. Terus deh. Ah, kok mau dalam? Tapi dognya itu kan di. Tapi kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. いいね。ここに野菜。もや。そっか。いいね。やっぱり。はいはい。こちらでマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bola neka tuh tuh deh, harus tuh deh. Terus deh. Ah, kok mau dalam? Tapi dognya itu kan di. Tapi kita nak kena. Kalau ya kan, ya kan. Kopar.
やっぱり。はいはい。Setelah dia kena garam, kita beri ke dasar, saya cerita Bola mereka tutup deh, harus tutup. Putih, tutup deh. Ah, koko udah nih. Tapi jauhnya nih, jadi kita penting kita nak kena. Kita ya kan, ya kan ya kan. Kopar.やっぱり。はいはい。Setelah dia kena garam, kita beri ke dasar, saya cerita Bola mereka tutup deh, harus tutup. Putih, tutup deh. Ah, koko udah nih. Tapi jauhnya nih, jadi kita penting kita nak kena. Kita ya kan ya kan. Kopar.やっぱり。はいはい。Setelah dia kena garam, kita beri ke dasar, saya cerita Bola mereka tutup deh, harus tutup. Putih, tutup deh. Ah, koko udah nih. Tapi jauhnya nih, jadi kita penting kita nak kena. Kita ya kan. Kopar.やっぱり。はいはい。Setelah dia kena garam, kita beri ke dasar, saya cerita Bola mereka tutup deh, harus tutup. Putih, tutup deh. Ah, koko udah nih. Tapi jauhnya nih, jadi kita penting kita nak kena. Kita ya kan. Kopar.やっぱり。はいはい。Setelah dia kena garam, kita beri ke dasar, saya cerita Bola mereka tutup deh, harus tutup. Putih, tutup deh. Ah, koko udah nih. Tapi jauhnya nih, jadi kita penting kita nak kena. Kita ya kan. Kopar.
はいはい。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、こっちに。面積ってなかないの。やったり、やったり。ここから。スーパーボールにご注文になります。上からです。お風呂に食べてください。いいね。ここに野菜。もや。これと。そうか。うめえ。はいね。やっぱり。はいはい。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、こっちに。面積ってなかないの。やったり、やったり。ここから。スーパーボールにご注文になります。上からです。お風呂に食べてください。いいね。ここに野菜。もや。これと。そうか。うめえ。はいね。やっぱり。はいはい。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、こっちに。面積ってなかないの。やったり、やったり。ここから。スーパーボールにご注文になります。上からです。お風呂に食べてください。いいね。ここに野菜。もや。これと。そうか。うめえ。はいね。やっぱり。はいはい。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、こっちに。面積ってなかないの。やったり、やったり。ここから。スーパーボールにご注文になります。上からです。お風呂に食べてください。いいね。ここに野菜。もや。これと。そうか。うめえ。はいね。やっぱり。はいはい。プラデートマグロに食べてください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。軽い上手に、こっちに。面積ってなかないの。やったり、やったり。ここから。スーパーボールにご注文になります。上からです。お風呂に食べてください。いいね。こ
やかり。はいはい。スラでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta todo todo dia. Cara tudo. Você todo dia. Ah, pouco da vez. Sabe, eu venho com a minha. Também fica na cara. Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. ご用のです。ご注文になります。上からです。お風呂にお召しください。いいね。野菜。もよ。これ。そうか。いいね。はいね。やかり。はいはい。スラでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta todo todo dia. Cara tudo. Você todo dia. Ah, pouco da vez. Sabe, eu venho com a minha. Também fica na cara. Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. ご用のです。ご注文になります。上からです。お風呂にお召しください。いいね。野菜。もよ。そうか。いいね。はいね。やかり。はいはい。スラでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta todo todo dia. Cara tudo. Você todo dia. Ah, pouco da vez. Sabe, eu venho com a minha. Também fica na cara. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. ご用のです。ご注文になります。上からです。お風呂にお召しください。いいね。野菜。もよ。そうか。いいね。はいね。やかり。はいはい。スラでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta todo todo dia. Cara tudo. Você todo dia. Ah, pouco da vez. Sabe, eu venho com a minha. Também fica na cara. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. ご用のです。ご注文になります。上からです。お風呂にお召しください。いいね。野菜。もよ。そうか。いいね。はいね。やかり。はいはい。スラでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta todo todo dia. Cara tudo. Você todo dia. Ah, pouco da vez. Sabe, eu venho com a minha. Também fica na cara. Kalau ya kan, ya kan. Kopar. ご用のです。ご注文になります。上からです。お風呂にお召しください。
そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと面積ってなかない。やったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはこれ、ここがになります。こちらでつながりになってください。いいね。ここに野菜もよこれそっかはいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと面積ってなかない。やったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはこれ、ここがになります。こちらでつながりになってください。いいね。ここに野菜もよこれそっかはいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと面積ってなかない。やったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはこれ、ここがになります。こちらでつながりになってください。いいね。ここに野菜もよこれそっかはいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと面積ってなかない。やったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはこれ、ここがになります。こちらでつながりになってください。いいね。ここに野菜もよこれそっかはいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここもダメ。軽い上手に、こっちに。ちょっと面積ってなかない。やったり。やったりやったり。フォークから、フォークから、フォークから。ここはこれ、ここがになります。こちらでつながりに
はいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。Bola neta con soli, mancare soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni jogi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. いいね。野菜もよはいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。Bola neta con soli, mancare soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni jogi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. いいね。野菜もよはいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。Bola neta con soli, mancare soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni jogi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. いいね。野菜もよはいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。Bola neta con soli, mancare soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni jogi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. いいね。野菜もよはいねやっぱりはいはいこちらでつながらないのでください。ご注意どうぞ。Bola neta con soli, mancare soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni jogi. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. いいね。
そっか。うめえ。はいねー。やかり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta con soli, ancora soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni kok di. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya tahu ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよくながら召し上がりください。いいね。野菜。もよ。そっか。うめえ。はいねー。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta con soli, ancora soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni kok di. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya tahu ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよくながら召し上がりください。いいね。野菜。もよ。そっか。うめえ。はいねー。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta con soli, ancora soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni kok di. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya tahu ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよくながら召し上がりください。いいね。野菜。もよ。そっか。うめえ。はいねー。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bola neta con soli, ancora soli. Questi soldi. Ah, poco da me. Tapi jogi ni kok di. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya kan, ya tahu ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよくながら召し上がりください。いいね。野菜。もよ。
やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini pasang tuh deh, harus tuh deh. Putih, tuh deh. Kok mau dalam? Tapi jodoh ini kok tapi terpenting itu nak kan? Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. お伺いのです。ご注文になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もや。これ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini pasang tuh deh, harus tuh deh. Putih, tuh deh. Kok mau dalam? Tapi jodoh ini kok tapi terpenting itu nak kan? Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. お伺いのです。ご注文になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もや。これ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini pasang tuh deh, harus tuh deh. Putih, tuh deh. Kok mau dalam? Tapi jodoh ini kok tapi terpenting itu nak kan? Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. お伺いのです。ご注文になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もや。これ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini pasang tuh deh, harus tuh deh. Putih, tuh deh. Kok mau dalam? Tapi jodoh ini kok tapi terpenting itu nak kan? Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. お伺いのです。ご注文になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もや。これ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini pasang tuh deh, harus tuh deh. Putih, tuh deh. Kok mau dalam? Tapi jodoh ini kok tapi terpenting itu nak kan? Kalau ya kan, ya kan ya kan. Kopar. お伺いのです。ご注文になります。上からです。お風呂にお入りください。いいね。
やっぱり。はいはい。こちらでよくマグロにお上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかないの。やっぱりやかれ。やかれやかれ。コッパラコッパラコッパラ。いいね。野菜。もや。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくマグロにお上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかないの。やっぱりやかれ。やかれやかれ。コッパラコッパラコッパラ。いいね。野菜。もや。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくマグロにお上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかないの。やっぱりやかれ。やかれやかれ。コッパラコッパラコッパラ。いいね。野菜。もや。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくマグロにお上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかないの。やっぱりやかれ。やかれやかれ。コッパラコッパラコッパラ。いいね。野菜。もや。そっか。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよくマグロにお上がりください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして上手です。ここはダメ。軽い上手にどっかでいい。面積ってなかないの。やっぱりやかれ。や
もうよ。これそこは、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながらみにお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこで。あれそうです。こっち、どっちです。あ、ここもダメ。旅上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行はこれで速報する形になります。これからです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそこは、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながらみにお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこで。あれそうです。こっち、どっちです。あ、ここもダメ。旅上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行はこれで速報する形になります。これからです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそこは、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながらみにお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこで。あれそうです。こっち、どっちです。あ、ここもダメ。旅上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行はこれで速報する形になります。これからです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそこは、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながらみにお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこで。あれそうです。こっち、どっちです。あ、ここもダメ。旅上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。進行はこれで速報する形になります。これからです。お風呂にお入りください。いいね。ここに野菜。もうよ。これそこは、そっか。はいね。やっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながらみにお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そこで。あれそうです。こっち、どっちです。あ、ここもダメ。旅上手にどっちでいい。ちょっと面積ってなかない。やったよやったね。ここからここからここから。
Ini. Ini. Apa nih? Ayo, hai. こちらでつながるみたいにください。ご起立どうぞ。Sebelah ini kasih tuh deh. Harus tuh deh. Putih, tuh deh. Ah, kok mau dapat? Tapi jodoh ini jadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena ya kan, ya kan ya kan. Kopar. ご利用ください。上からですと、お降りください。野菜。もや。そうか。ini. Ini. Apa nih? Ayo, hai. こちらでつながるみたいにください。ご起立どうぞ。Sebelah ini kasih tuh deh. Harus tuh deh. Putih, tuh deh. Ah, kok mau dapat? Tapi jodoh ini jadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena ya kan, ya kan ya kan. Kopar. ご利用ください。上からですと、お降りください。野菜。もや。そうか。ini. Ini. Apa nih? Ayo, hai. こちらでつながるみたいにください。ご起立どうぞ。Sebelah ini kasih tuh deh. Harus tuh deh. Putih, tuh deh. Ah, kok mau dapat? Tapi jodoh ini jadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena ya kan, ya kan ya kan. Kopar. 上からですと、お降りください。野菜。もや。そうか。ini. Ini. Apa nih? Ayo, hai. こちらでつながるみたいにください。ご起立どうぞ。Sebelah ini kasih tuh deh. Harus tuh deh. Putih, tuh deh. Ah, kok mau dapat? Tapi jodoh ini jadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena ya kan, ya kan ya kan. Kopar. 上からですと、お降りください。 ini. ご利用ください。上からですと、お降りください。 ini. 上からですと、お降りください。 ini. 上からですと、お降りください。 ini. 上からですと、お降りください。 ini.野菜。もや。そうか。ini. Ini. Apa nih? Ayo, hai. こちらでつながるみたいにください。ご起立どうぞ。 Sebelah ini kasih tuh deh. Harus tuh deh. Putih, tuh deh. Ah, kok mau dapat? Tapi jodoh ini jadi. Sebenarnya kita nak kena. Karena ya kan, ya kan ya kan. Kopar. 上からですと、お降りください。
そっか。はいねやっぱりあ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここはダメ。軽い上手に、どっかに。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったら、やったらやったら。ここから、ここから、ここから。進行はお取り入れ速報性からになります。こちらでお車にお入りください。いいね。ここに。野菜もよこれ、そっかはいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここはダメ。軽い上手に、どっかに。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったら、やったらやったら。ここから、ここから、ここから。進行はお取り入れ速報性からになります。こちらでお車にお入りください。いいね。ここに。野菜もよこれ、そっかはいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここはダメ。軽い上手に、どっかに。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったら、やったらやったら。ここから、ここから、ここから。進行はお取り入れ速報性からになります。こちらでお車にお入りください。いいね。ここに。野菜もよこれ、そっかはいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここはダメ。軽い上手に、どっかに。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったら、やったらやったら。ここから、ここから、ここから。進行はお取り入れ速報性からになります。こちらでお車にお入りください。いいね。ここに。野菜もよこれ、そっかはいねやっぱり。あ、よかった。はいはい。こちらでつながりになってください。ご起立どうぞ。これはね、そうそうです。軽くそうです。そして、上手です。あ、ここはダメ。軽い上手に、どっかに。ちょっと面積ってなかない。やっぱりやったら、やったらやったら。ここから、ここから、ここから。進行はお取り入れ速報性からになります。こちらでお車
やっぱり。はいはい。それでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini kapal semua ni. Harus boleh. Betul, betul dia. Koko ada ni. Tapi dosa ni dosa ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. 野菜。もよ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。それでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini kapal semua ni. Harus boleh. Betul, betul dia. Koko ada ni. Tapi dosa ni dosa ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. 野菜。もよ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。それでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini kapal semua ni. Harus boleh. Betul, betul dia. Koko ada ni. Tapi dosa ni dosa ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. 野菜。もよ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。それでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini kapal semua ni. Harus boleh. Betul, betul dia. Koko ada ni. Tapi dosa ni dosa ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. 野菜。もよ。そうか。はいね。やっぱり。はいはい。それでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Bulan ini kapal semua ni. Harus boleh. Betul, betul dia. Koko ada ni. Tapi dosa ni dosa ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak ya kena. Kopar. いいね。
やっぱり。はいはい。こちらでマグロミートお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。いい上手に、どっかでいい。面積ってなかない。やっぱりやかれ。やかれやかれ。フォークから、フォークから、フォークから。野菜。もや。これ、そうか。やっぱり。はいはい。こちらでマグロミートお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。いい上手に、どっかでいい。面積ってなかない。やっぱりやかれ。やかれやかれ。フォークから、フォークから、フォークから。野菜。もや。これ、そうか。やっぱり。はいはい。こちらでマグロミートお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。いい上手に、どっかでいい。面積ってなかない。やっぱりやかれ。やかれやかれ。フォークから、フォークから、フォークから。野菜。もや。これ、そうか。やっぱり。はいはい。こちらでマグロミートお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。いい上手に、どっかでいい。面積ってなかない。やっぱりやかれ。やかれやかれ。フォークから、フォークから、フォークから。野菜。もや。これ、そうか。やっぱり。はいはい。こちらでマグロミートお待ちください。ごゆっくりどうぞ。これはね、そうです。軽くそうです。そして、上手です。ここはダメ。いい上手に、どっかでいい。面積ってなかない。やっぱりやかれ。やかれやかれ。フォークから、フォークから、フォークから。こちらでマグロミートお待ちください。
やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Boleh kasih tahu ni. Harus boleh. Betul. Tahu dia. Koko dah ni. Tapi jodoh ni jadi. Tapi kita nak kena. Kalau ya tak. Ya tak ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよく長めに食べてください。いいね。野菜。もや。これ。そうか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Boleh kasih tahu ni. Harus boleh. Betul. Tahu dia. Koko dah ni. Tapi jodoh ni jadi. Tapi kita nak kena. Kalau ya tak. Ya tak ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよく長めに食べてください。いいね。野菜。もや。これ。そうか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Boleh kasih tahu ni. Harus boleh. Betul. Tahu dia. Koko dah ni. Tapi jodoh ni jadi. Tapi kita nak kena. Kalau ya tak. Ya tak ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよく長めに食べてください。いいね。野菜。もや。これ。そうか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Boleh kasih tahu ni. Harus boleh. Betul. Tahu dia. Koko dah ni. Tapi jodoh ni jadi. Tapi kita nak kena. Kalau ya tak. Ya tak ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよく長めに食べてください。いいね。野菜。もや。これ。そうか。いいね。はいね。やっぱり。はいはい。こちらでよく長めに食べてください。ごゆっくりどうぞ。Boleh kasih tahu ni. Harus boleh. Betul. Tahu dia. Koko dah ni. Tapi jodoh ni jadi. Tapi kita nak kena. Kalau ya tak. Ya tak ya kan. Kopar. お伺いします。こちらでよく長めに食べてください。いいね。
ini ya kan ya ayo ayo こちらでつながるみたいなください。ご注意どうぞ。 bola neka tuh tuh deh harus tuh deh putih tuh deh kok mau dame tapi dongeng itu kan sebenarnya kita nak kan karena ya kan ya kan ya kan kopar こちらでつながるみたいなください。 野菜もよini ya kan ya ayo ayo こちらでつながるみたいなください。ご注意どうぞ。 bola neka tuh tuh deh harus tuh deh putih tuh deh kok mau dame tapi dongeng itu kan sebenarnya kita nak kan karena ya kan ya kan kopar 野菜もよini ya kan ya ayo ayo こちらでつながるみたいなください。ご注意どうぞ。 bola neka tuh tuh deh harus tuh deh putih tuh deh kok mau dame tapi dongeng itu kan sebenarnya kita nak kan karena ya kan ya kan kopar 野菜もよini ya kan ya ayo ayo こちらでつながるみたいなください。ご注意どうぞ。 bola neka tuh tuh deh harus tuh deh putih tuh deh kok mau dame tapi dongeng itu kan sebenarnya kita nak kan karena ya kan ya kan kopar 野菜もよini ya kan ya ayo ayo こちらでつながるみたいなください。ご注意どうぞ。 bola neka tuh tuh deh harus tuh deh putih tuh deh kok mau dame tapi dongeng itu kan sebenarnya kita nak kan karena ya kan ya kan kopar こちらでつながるみたいなください。
よかった。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan lepas tu tu deh, kalau tu deh. Betul, tu deh. Ah, kok mau dah ni? Tapi jodoh ni betul ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. ご購入のご注文がございます。上からですところにお願いください。いいね。野菜もよそうかはいねやっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan lepas tu tu deh, kalau tu deh. Betul, tu deh. Ah, kok mau dah ni? Tapi jodoh ni betul ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. ご購入のご注文がございます。上からですところにお願いください。いいね。野菜もよそうかはいねやっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan lepas tu tu deh, kalau tu deh. Betul, tu deh. Ah, kok mau dah ni? Tapi jodoh ni betul ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. ご購入のご注文がございます。上からですところにお願いください。いいね。野菜もよそうかはいねやっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan lepas tu tu deh, kalau tu deh. Betul, tu deh. Ah, kok mau dah ni? Tapi jodoh ni betul ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. ご購入のご注文がございます。上からですところにお願いください。いいね。野菜もよそうかはいねやっぱり。はいはい。こちらでよくながら召し上がりください。ごゆっくりどうぞ。Bulan lepas tu tu deh, kalau tu deh. Betul, tu deh. Ah, kok mau dah ni? Tapi jodoh ni betul ni. Sebenarnya kita nak kena. Kalau ya tak, ya tak ya kena. Kopar. ご購入のご注文がございます。上からですところにお願いください。いいね。
Timing. Ya apa nih? Ayo cepat. Ayo. プラデートながらにしてください。ご起立どうぞ。 Wala na tapos ko din. Ang karas ko din. Kasi start din. Kuko mo dami. Sabi yung gawin ito sa bibig. Sa pensi kita na kana. Kasi yata yung yata na. Kumpara.